どうも、ジーガルです。ルールが 3DS、前回の続きからやっていきたいと思います。ちょっとね、この、上と下の画面の大きさを、比率を変えてみました。いつも上が大きかったんですけど、ちょっと下をね、なかなか見づらいと思うので、ちょっと大きくして、上をちょっと小さくしたんで、まあ、これでちょっと見にくかったら前に戻すんですけど、まあ、これでいこうかなと思います。で、とりあえずこの動画ではちょっとね、このルギウスとウナギとこのスライムの能力を、公開したいと思います。前回ね、ちょっと見せたんですけど、まあ動画の間にやってたんで、それをなかなか見れてない人も多いと思うんで、もうそれ専用の動画ちょっと撮ろうかなと思ってます。まずじゃあこれからいきます。これはスキルは、まあこんな感じですね。うん。まあこのグラブソンとディアノーブは消すと思いますけど、まあ特性はこんな感じです。神聖配合で確かどれだったかな、タメトラ攻撃を移してますね、神聖配合で。ギガキラーを消してタメトラ攻撃を移してます。で、あとのやつは全部まあスキルで手に入ってます。ショック攻撃とかは全部スキルですね。まあ、耐性こんな感じです。まあ、これですね。まあこんなんです。じゃあ次、カッカいきます。カッカは、とりあえず、攻撃力アップ SP と、イゴッソ、白虎の進撃。まあ、このあたりが結構強いですね。強いというか、まあまあ。で、特性こんな感じです。こいつは確かギガボディを震災後で受け継いでます。で、耐性はこんなんですね。でと。スキルは、このルギウスのスキルがあんま正直役立ってないんで、これはまあ消してもいいかなと。いいかなとは思うんですけど、イゴッソはいりますね。イゴッソが、アタッカーとしては絶対いるかなと思うんで、イゴッソは確実かなと。あとはまあ、攻撃力アップ SP もいるかなと。で、白虎の進撃も結構、まあまあ悪くないかなと、思ってます。あとカステラ大名。これはまあ、カブトアリと、ルカニガードとステルスアタック。まあ、正直ステルスアタックあんま使わないんで、いらないっちゃいらないんですけど、まあここもまあ別に変えれるかなと思います。まあこんな感じですね。で、こいつはね、まあ弱いんですけど、まあ、とりあえず、初めから猛者持ってたんで、猛者とスモールボディ持ってたっていうので採用したんですけど、まあ、とりあえず、何抜いたかちょっと忘れたんですけど、まあ、なんかブレイク系がもう一個あったと思うんで、それブレイク系抜いて AI 3回行動を、新最後でつけてます。で、スキルは、まあ、スキルはアッパーと、ガード SP と、神器。で、まあ、このガード SP は抜いてもいいかなと、正直思います。あと、アッパーもね、まあ、アッパーは結構役立ってるんで、いるんですけど、ウルトラガード SP は正直あんまり、役立ってない感がありますね。あとこの神器もそんな使ってないので、正直、まあゼロの衝撃があるからまあ、採用したんですけど、別にそんなにね、使い勝手がいいわけではないんで、まあもういらないかなと思うんですよ。とりあえずこんな感じです。耐性困難です。あとは、まあそんな感じですね。とりあえずこのルギウスと今の現パーティーの、能力。を見せてくださいっていう方が、まあ、数名いたので、それだけのために今回動画撮りました。ちょっと短いんですけど、まあもう、今回はこれで終わろうかなと思います。まあ、引き続き動画出していこうと思うので、そちらの方もぜひ見てください。では終わります。ありがとうございました。